こんにちは、メンズファッション研究家大山俊です。今回の動画ではなるべくファッションを手抜きをしながらですね、楽しむ方法についてお話をしてみたいと思います。僕もですね、気づけば30代後半になったわけですね。独立したばっかりの頃はまだ20代後半で、なるべく自分を年上に見せたいというような感覚があったんですが、今ではですね、ちょっと若く見られた方が嬉しくなるような年齢になりました。20代の時にはちょっと我慢してでもファッションを楽しみたいという思いの方が強かったんですが、今の僕のように30代後半になると、見た目というところはもちろん重要なんですが、それ以外にも手軽さですとか身軽さ、こういった部分もめちゃくちゃ重要だなと感じるようになりました。きっと皆さんも僕と同じような気持ちを持っているのかなと思っています。以前であれば見た目を重視すると寒かったり暑かったり、あとは着心地が良くなかったり、そういう機能性みたいな部分が損なわれてしまうことが多かったんですが、今はですね、ある程度楽しながらおしゃれをするということが可能になってきているのかなと思っています。ということで今回の動画では、30代後半の僕がファッションを無理せずに楽しむために愛用している5つのアイテムを持ってきましたので、そちらをですね、解説したいなと思っています。こういったものをうまく活用できれば、きっと皆さんにとってファッションというものがもっと身近なものに感じられるかなと思いますので、ぜひ最後までお付き合いいただければなと思っています。それでは早速いってみましょう。はい、ということでまず一つ目のアイテムからご紹介したいなと思うんですが、僕が持ってきたのはこちら、財布になります。財布はですね、これまで様々なものを使ってきたんですが、近年はですね、ずっと長財布を使っていたんですね。それを手放したのが今から2年前なんですね。長財布って確かにかっこいいと思うんですよ。大人っぽくて上品な雰囲気が漂うので、それはそれでとっても好きだったんですが、この2年間で僕にとって大きな変化が起きたんですね。それはキャッシュレスの導入なんですね。多分ですね、今から2年ぐらい前かなと思うんですが、Apple Pay というものが少しずつ導入されるようになったんですね。僕は新しいものが大好きなので、早速それを使い始めたんですが、いざそれに慣れてしまうと、もうですね、コンビニの決済だとかちょっとしたお買い物の際には Apple Pay でほとんど済ませるようになってしまったんですね。今では iPhone が一つあれば Apple Pay か、もしくは Suica を使えばほとんどの決済ができてしまうかなと思うんですね。そういう意味で今では現金をほとんど使わなくなりました。そしてここ最近のですね、ウイルスの問題でますますですね、このキャッシュレス化というところが進むんじゃないのかなって僕は思ってるんですね。現金を手で触るというのもやっぱり多少のリスクがあるかなと思うので、その点スマホで決済した方がやっぱり早いですし、そういったリスクを軽減することができるのかなと思っています。で、スマホ決済というのが自分の中の定番になってくると、もう長財布みたいなものってあんまり使わないんですよね。お札を何枚も入れておく必要もないですし、小銭もですね、意外と使う場面がないんですね。コンビニでも小銭を使うことはないですし、結構自動販売機なんかもスイカで決済できるところが多いので、意外と小銭を使わないんですね。そうなると大きい長財布というのは意外とですね、これからの時代にはあまりマッチしないのかなと思っています。そこで僕が導入するようになったのが、こういった小型のお財布なんですね。小型のお財布といっても、僕はこれコインケースなんですね。もともとはコインですとかカードを入れるようなケースではあるんですが、こういったものを僕はですね、メインのお財布として今は使っています。ここを開けてみるとですね、部屋が3つに分かれていまして、基本的には一番端っこの部屋にはお札を入れるようにしています。三つ折りにすれば何枚かお札が入るんですが、基本的には3枚以内で押さえるようにしています。そして真ん中の部屋にはカード類を入れてるんですね。で、このカードに関しても今はなるべく少なくするようにしています。カードって気づくとどんどん増えていくじゃないですか。ほとんど使ってない会員カードを財布の中に入れてパンパンになっている方も結構多いかなと思います。僕も例外ではなくて、長財布の時には結構枚数が入るのでたくさん所有していたんですが、このように財布を小さくするとおのずと入れられる枚数が限られてくるわけですね。そうなると会員カードを断捨離するようになるんですね。僕の中でマストとなるのが免許証だとか保険証だとかクレジットカードですね。この3つは必ず必要なのかなと思うんですが、その他の会員カードに関しては必要最低限のものを僕は1枚しか入れてないですね。何を入れてるのかというと、よく行くスーパー銭湯の会員券1枚しか入れていません。その他の会員カードに関しては捨てるか、もしくはアプリで管理をするようになりました。最近ではどこのアパレルショップもほとんどですね、アプリに対応しているので、わざわざカードを所有する必要がなくなってきてるんですね。
ですので皆さんもなるべく財布を小型化してどんどんポイントカードをアプリに変えていった方がいいのかなと思っています。そしてさらに端っこの部分には小銭を入れてるわけですが、基本的には100円と10円しか入れないようにしています。1円とか5円に関してはもうなるべく使わないようにしていて、発生したらコンビニかなんかで寄付をするようにしています。なるべく小銭の枚数を減らすことで財布がコンパクトになるかなと思いますので、ぜひ皆さんも試していただきたいなと思っています。正直ですね、これぐらいのサイズあれば十分にお財布としては機能するかなと思っています。むしろですね、僕は最近これでもちょっと大きいかなと思ってまして、サイズはこのままでもっと薄いものに移行しようかなと思っています。このような財布みたいなものが小型化していくと休日でも手ぶらで過ごすことができるので、ぜひですね、長財布ですとか二つ折りの財布を持っている方はこの際スマホの決済というものにいよいよトライをしていただきたいなと思っています。財布が軽くなるとめちゃくちゃ身軽で生活がしやすくなるかなと思いますので、僕はこのような小銭入れですとかなるべく小さな財布というものを皆さんに推奨したいなと思っています。はい、続いて2点目にご紹介したいのはエコバッグ、もしくはショッピングバッグというような呼び方がふさわしいかなと思うんですが、僕が最近よく使っているのはこちらのアイテムなんですね。これはですね、布製のバッグになっていまして、肩掛けをすることができるようなすごく便利なアイテムになってるんですね。こちらはですね、エディションというお店があるんですが、そこでお買い物をするとこの中にですね、商品を入れて手渡してくれるんですね。この袋というのは結構僕は長く使っていまして、おそらくですね10年以上は使っているかなと思います。ずっとこれを使い続けているわけではなくて、お買い物をするごとに1枚もらえるので、これで多分ですね5代目ぐらいになるんですが、非常に使い勝手が良くて僕はこれをですね長年愛用しています。なぜこれをご紹介するのかというと、最近ですねレジ袋が有料化されたかなと思うんですね。コンビニに行っても様々なお買い物の際でレジ袋というものが極力使われないような流れに少しずつ変わってきているのかなと思います。そんな時にやっぱり便利なのがこのような布製の袋なんですね。まあ、エコバッグだとかショッピングバッグという名称で呼ばれるんですが、こういったものはですねなるべく小さくなった方がいいですね。これはですね畳むとかなり小さくなるので、これをですねバッグの中に入れておいてちょっとした荷物を入れる時に活躍させたりすることもあります。まあ、このようなエコバッグですとかショッピングバッグというジャンルはこれからめちゃくちゃ伸びると思います。様々なショップだとかブランドで取り扱いが始まるかなと思うんですが、現状ですね僕が使っている中ではこれが間違いなく使い勝手がいいし、このエディションというセレクトショップがかなりセンスが良くて、僕は個人的にもとても好きなお店の一つなんですね。ちょっとエッジの効いたアイテムも多いんですが、エディションのオリジナルのアイテムはシンプルで使いやすいので僕は大好きなブランドなんですね。まあ、シンプルなネイビー地に対してこのエディションのロゴが入っているのもすごくバランスがいいかなと思いますし、肩掛けもできますし、あとは背中側にかけたりだとかサコッシュのように前にかけることもできるので、自転車に乗るときなんかにもめちゃくちゃ便利なんですよね。ですので日常的にも使えますし、あとは旅行の時にこういったものを持っていくとちょっとした移動の際にも便利なので、めちゃくちゃこちらをおすすめしたいアイテムかなと思っています。ただ一つネックなのはこちらはエディションで買い物をしないとゲットできないというところなのかなと思っています。ですので皆さんは楽天ですとか ZOZO なんかでエコバッグだとかショッピングバッグを見つけていただきたいなと思いますし、もしですねこちらのエディションのバッグが欲しい場合はメルカリをチェックしてみると良いかなと思います。先ほどチェックしましたら、だいたい500円から800円ぐらいの間で販売されているので、こういったものを一つ用意しておくとこれからの時代はめちゃくちゃ便利かなと思いますので、ぜひチェックをしていただきたいなと思っています。はい、続いて3点目、あると便利なアイテムというのが今僕がしているですねこの Apple Watch ですね。これはですね本当に今の時代にマッチしたアイテムだなというふうにですね改めて実感をしています。 Apple Watch というものを持っていると一つだけですね劇的に変わることがあったんですね。僕はですねセルラータイプの Apple Watch を使ってるんですが、このタイプだと自宅にですね iPhone を置いていったとしてもこれだけで電話もできますし、メール系のチェックもできますし、あとは音楽を聞くこともできるんですね。わざわざスマホを持たなくても外出ができるという点、これがめちゃくちゃ便利かなと思っています。
ています。特にですね、休日なんかは僕はなるべく手ぶらで行動したいなと思うんですね。子供と遊ぶ時にもジャラジャラとポケットに物が入っているよりは手ぶらの方が明らかに楽かなと思っています。そんな時に財布が小型になっていて、なおかつ iPhone とか携帯がないとめちゃくちゃ便利なんですよね。まあ、こういったスマホなんかがあるとふとした瞬間に見てしまいますよね。まあ、つい動画を見てしまったりネットで検索してしまうと、どうしても休日というものを純粋に楽しむことができにくいのかなと思っています。その点 Apple Watch を持っていると通知だとか電話はこちらでチェックすることができるので、緊急の要件なんかはこちらで見ることができるんですが、ただ Apple Watch でメールだとか LINE を返すっていうのはそこまで現実的じゃないかなと思います。 Apple Watch でできることって意外と限られているので、子供と遊ぶことに集中したり目の前のことに集中ができるので、休日は意外とスマホを持ち歩かないっていうのは僕にとっては心地のいい体験だったかなと思っています。また Apple Watch というのは機能的な側面でも非常に使い勝手がいいですが、ファッションアイテムとしてもとても優れてるかなと思います。特に春夏に関しては手首が露出することが多いので、何かですね、腕元にアクセサリーがあった方がいいかなと思っています。その時に時計をするといいかなと思うんですが、今新しいものを買うとしたらやっぱり Apple Watch というのが本当に旬なアイテムだと思いますし、現代的で使いやすいかなと思っています。この Apple Watch のカスタマイズの仕方に関してはまた別の動画を用意していますので、そちらをチェックしていただきたいなと思うんですが、ファッション的にもこういったものが一つあるだけで旬な雰囲気を出せたり、ちょっとトレンド感のある着こなしができたりするので、ぜひ皆さんにもお勧めしたいアイテムなのかなと思っています。はい、続いて4点目にご紹介したいのはボトムスなんですね。特にですね、春夏に関しては汗ばむ季節なので、ボトムスの選び方がすごく重要になってくるのかなと思っています。このボトムス次第で快適さが全然変わるかなと思ってるんですが、僕が愛用しているのはですね、こちらのですね、ノースフェイスのショートパンツなんですね。これがものすごく快適なんですね。もともとはこちらランニング用に僕は購入をしたんですが、あまりに軽くて履き心地がいいので、僕は部屋着としてもこちらを活用しています。もうデザインとしては極力無駄のないシンプルなものになっていて、左のももにですねノースフェイスのロゴが入ってるぐらいのシンプルなものになってるんですが、非常にですねフィット感もいいですし、バランスのいい一着になっているので、皆さんにもぜひおすすめしたい1枚かなと思っています。まあ、これ1枚あれば部屋着としても活用できるんですが、結構ワンマイルウェア的にも活用できるかなと思います。例えばこれを履いてちょっと近所のコンビニに行ったりする時ですとか、あとはこれを履いて僕はウォーキングだとかジョギングをすることがあるので、いろんな場面で活用することができるんですね。このノースフェイスのロゴがあるだけでなんとなくスタイリッシュに見えてしまうというところがちょっとずるいところなのかなと思っています。この上ですね、ユニクロ U のエアリズム T シャツを着たいですとか、あとはバンドカラーシャツなんかを合わせても意外と相性が良かったりするので、スポーツミックスみたいなスタイルを作るにはすごく活躍するアイテムなのかなと思います。基本的に僕はこちらを6月から9月末ぐらいまでは使うんですが、こういったものを一着持っておくとすごくですねリラックス感のあふれるスタイルというのが使いやすいので、ぜひ皆さんにもですねお勧めしたいアイテムなのかなと思っています。はい、続いてラスト5点目をご紹介したいと思っています。僕はこれまでランニングをですね日常的に行っていたんですが、最近はランニングというものの回数を少し減らしてですねウォーキングをするようになりました。これなんかも僕は年を重ねたなって感じる瞬間なんですけど、ウォーキングって結構手軽でいいなと最近は感じているんですね。まあ、ランニングっていうとある程度汗をかいてしまうので着替える必要もあるし、ちょっとまとまった時間が必要になるんですが、ウォーキングに関しては基本的にどんな格好でもしやすいので、僕は日常的に歩く歩数というのをですねちょっと増やすように意識をしています。これはなぜ歩くようにしたかと言いますと、最近ですねお客さんから教えてもらったんですけど、僕は iPhone ユーザーなんですが、これを持っているとですね自動的に歩数が計測されていることに気づいたんですね。これはぜひ皆さんにもチェックをしていただきたいんですが、こちらのアプリを使ってみると自分がどれだけ歩いたのかが数値で分かるようになってるんですね。これを見ると1日にどれぐらい動いているのかが一目で分かるようになったので、僕はですね意識的に1日1万歩ぐらい歩くようにしています。まあ、それぐらい歩くと結構健康面に良かったり体調も良くなったりするかなと思うので、ぜひ皆さんもですね日常的にウォーキングというものを取り入れていただきたいなと思っています。そのように日頃から歩くようになるとやっぱり必要なのがスニーカーというアイテムなのかなと思っています。まあ、革靴だとかローファーを履いてるとなかなか歩数が稼ぎづらいかなと思うんですが、仕事においてもプライベートにおいてもスニーカーというものを履いていくと結構ですね一駅分ぐらい軽く歩
歩けてしまうかなと思いますので、まあ、スニーカーの着用をですねこれまで以上に推進するようにしています。ただスニーカーといってもやっぱり見栄えが大事ですね。どんな着こなしにも合いやすいようなシンプルで使いやすいものを持っておくと良いかなと思っています。僕は仕事に関してはレザースニーカーを履くようにしてるんですが、カジュアルの場面でよく僕が使っているのは最近購入したこちらですね、エアマックス97のブラック、こちらを活用するようにしています。こちらはですねデザイン的にもシンプルでエアーも入っているので歩き心地もすごくいいんですね。様々なスタイルに合わせやすくてなおかつ履きやすいという点ではこのエアマックス97がすごくバランスを取れている一足なのかなと思っています。まあ、ショートパンツにも合いますし割と綺麗めなスタイルなんかにも合うので一足合うとすごく使いやすいかなと思いますので、ぜひ皆さんにもお勧めしたいなと思っています。白のスタンスミスなんかもいいんですけど、どうしてもですね白スニーカーは汚れが気になるんですが、まあ、こういったブラックを基調としたスニーカーの方が意外と汚れも気にせず履けるので皆さんにもお勧めしやすいかなと思っています。日頃から身軽で動きやすい着こなしというところを意識してあげるとですね気軽にウォーキングなんかもしやすいかなと思いますので、ぜひ皆さんもデザインが良くて歩きやすいスニーカーというものをこの際に一つ新調していただきたいなと思っています。はい、ということで今回の動画では身軽にファッションを楽しむときに活躍する5つのアイテムをですねご紹介をさせていただきました。このように手持ちのアイテムをなるべく小さく機能的にすることで結構日々の生活は快適になるのかなと思っています。ただ機能的だとか手軽さを追求するとどうしてもデザイン面を妥協しがちになってしまうんですが、その点は今回ご紹介したものをですね参考にしていただければ、ある程度デザイン性というところを担保しながら機能性と両取りができるのかなと思っています。やっぱりファッションというのは見た目ももちろん大事なんですが、快適さというところがないと続かないんですよね。やっぱり楽な方が人間好きなのでどうしてもですね元の状態に戻りがちなので、この機能性とデザイン面というところをとことん突き詰めながら一個ずつのアイテムを選んでいくと結構ですね楽しながらファッションを楽しむことができるかなと思いますので、ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなと思っています。僕の方でもこのようなジャンルはどんどん開拓していきたいなと思いますので、また良いものがあったら皆さんと一緒にシェアをしてみたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。